綺麗だ。
持ちするのはうまいうまい。シンプルです。シンプルな感じです。あれ、麺大好きだよ。同じテンションで食った。意外と煙電気なんか途中わーって一瞬出たけどやっぱ割と乾かしてんだよこれ。それよりもさこれ1個やるのに全然足りんかいと思ったけどで余った。片付けがめんどくさい。これ大体全部入んないもんでほっときゃ全部入んない。何？もう半分ずつぐらい食った。
ちなみにね、あれだね、ネットとか見ると、この後に、みんなうどんとか入れてる。うどん入れたり、豆腐入れたり。鬼嫁も犬には優しいなって思う。大概そうじゃん。大概鬼にはそういう犬とか猫には優しいだろう。